ペーパーアイドル。夏のウェーブに乗る爽快、熱い核変の風爽快、ラッキーを超えて最高に最高一世ので幸せビュー、激アツサマー。こんばんは。こんばんは。はい、この番組はですね、このインターネット時代にあえて紙媒体から誕生したアイドルがお送りするトークありライブありの盛りだくさんの30分番組でございます。イエイ。今回 MC を務めますのは、私、萌え萌えハイドルがくる。最近ハイドルって言うよね。と一瞬参りますよ。すでにヒラッとするところまで入りました。ハイドル、ヒラドルの山下若菜と言います。みんな若菜のことはわっちゃん、もしくは船虫って呼んでね。いくよ、せーの、船虫。君の背中でカサカサしちゃうぞ。やめなさい。乾燥の時期にやめてください。そろそろ船虫になくなる時期ですね。そうだから、もうギリギリ使えるかどうかってことだから、ね、シーズンものだから。ありがとうございます。はい、次行きます。 SIR チームデビルのリーダー担当、カリスマブラック担当のミセルコビル成し遂げる怪盗ブラックダイヤモンドウータンこと柳瀬優希です。せーの、柳瀬。ありがとうございます。どうぞ。もうね、冬が来ましたよ、うん、旦那を亡くしてもう早1年ですか。未亡人。そうなんですよ。初めての方未亡人じゃない ないんでね、勘違いしないでくださいね。未亡人キャラ。はい。はい、オレンジ色担当しています、サルセンターです。元気で一般釣り、オレンジパワースポット元気なりなり。大崎まりなです、よろしくお願いします。なりなり。今さ、サルセンターって言ってるね。 SIR センターがね、キュッてなってサルセンターになってた。 SIR センターでって言ったよ。サルセンターって聞こえたよ。ハイドルさんとサルセンターのセンターでよろしいですか。違います。SIR センターです。ピンク担当のキュートな笑顔とき知らず、さきちゃんこと桜井さきです。一番大事なのいいのよ。最近ね、ゴム忘れてる。いや、忘れてんじゃないの。あのね、みんな言ってからかなと思ってわざと言ってないの。無理だよ、それは。それは無茶ぶりにも程がすぎる。一番大事な自己紹介なのに。一緒言ってじゃあ。いいよ、うん、目をそらしたらガーだぞ。さきちゃんこと桜井さきです。なんか欲しい、カリスマとか勝手につけたけど、うん、あのさきちゃんもなんか欲しいよ。髪癖、鮭ピンクでいいじゃん。髪癖、え、何担当っていうのが欲しいんじゃなくて、え、何担当。あ、そうそう、それ何担当っていう、あの、え、担当でいい。さきちゃん、さきちゃん先生に言って、え、目上の人にも、え、やばい。すごい眉間にしちゃう。やばいからね。分かった、じゃあ今度からちゃんとやる。え、全然分からへん、全然分からへん。はい、SIR6 期生パステルパープル担当の恥じらいのパープルハーです。エトカルノーのアテムガール。イエーイ。ユズクルノーのアテムガール。キノタン、カナキノスタイヤです。イエーイ。最近キノタンがさ、マリナに寄せてってるでしょ。違うよ、マリナのモノマネにキノが寄せてきてる。違うよ、ね、みんなそういうの好きなんですよ。マリナだったのは口閉じて喋んないから、イエーイってなるんだよ。だってそれどっちもどっちだわ。本当に。はい、SIR6 期生しています。動けて絡めるぽっちゃりプリンセス、さやなこと、とねさやなです。さやな。さあ、私たちサンスポアイドルリポーターは、はい、サンスポ PS リポートというフリーペーパーで活躍するペーパーアイドルでございます。そしてこの番組はですね、浜松町文化放送1階のサテライトスタジオから公開収録でお届けしております。イエーイ。さあ、今回のペーパーアイドルはですね、後半で SIR7 期候補生が、あの、収録時点での人気投票上位6名をドドンと発表させていただきます。こんな時期になってきました。1日からじゃないですか、ね、ランキング多分。そうですね、あの、そのショールームとかはもうその場でね、あの、ランキングが出ちゃうんですけど、その人気投票のランキングを発表するのは今回は初と。ネットの投票です。緊張だね。さらにですね、あの、緊急募集いたしまして、追加となった新メンバーも登場しますということです。すごいじゃない、盛りだくさんなんで、ちょっとね、もう目逃せない、目逃せない、目逃せない、いいじゃん。それでは今夜もペーパーアイドル発動します。この番組はサンスポ PS リポート、ラックユーアイドルパスの提供でお送りします。もう一度立ち上がり、新しいスタート。
最近の SIR の活動についてお話をしていきたいと思います、うん、どうしようかな、しないの、しないの、しよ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 うって言ってるキノタン、一番お知らせしたいことあるんじゃないの。そうなのそうなの、みんな知ってた、知ってた、ね、11月6日に生徒生があったんだよ。そうですね、おめでとうございます。ありがとう。なんかさ、うん、手物とかさ、なんかさ、うん、すごかったよね。冗談じゃねえんだよ、本当によ。え、あれめっちゃ難しい。いやだから私散々言ってたけど、キノの生誕さ、一言で言うと意味不明。予測いらっしゃった方はなんとなく想像ついてると思うんですけど、いらっしゃらなかった方の、ね、ためにね、あのどんな生誕祭だったのか、今日すごいよ、どんな生誕祭だったのかっていう。そう、あのまずですね、企画を、まあ、2つやったわけですけど、はいはい、1つ目は、まあ、6期生最近ずっとね大阪行ったり名古屋行ったりで、うんうん、その感謝の気持ちを込めて私が、うん、あのちょっとプレゼンして、あの、うん、みんなにちょっと食事をね提供したんですよ。なんと一つ目、うん、スーパーラーメン、スーパーラーメン、うちのハリネズミの食べ物だ。大きいやつか。そう、ミミズの、ミミズ、やだ、食事じゃねえじゃねえ。で、二つ目は、クロアミ。響きだけはちょっとだけ美味しそうだけどね、クロアミ。来て、で、三つ目が、みんな大好きイナゴ。イエーイ。お前だけが好きなの。美味しかった、めっちゃね、めっちゃ食べたぐらい。冗談じゃないよ、高校生の時にイナゴファンの人からもらって、うん、泣きながら勝負で食べたから、うん、イナゴファンってね、すいません、イナゴファンについてちょっと詳しく教えてもらって、田舎の人、うん、いやでも本当に、何食べたのが、いや私はクロアリを食べたんですけど、あの一番おすすめだったんですよ、クロアリ。でもなんか匂いがすごいって言ってたよね。いやもうくっさいくっさい。えでもアリなのに、はい、アリどんなの、あのね、もう分からないです、うん、説明はできませんが、うん、もうちょっと食べた瞬間にプチッとプチッと弾けんだよ、かなり酸っぱくて、もう高かったから一番おすすめです。でもまあでもさ、もう下手物もそうだけど、うん、あれもすごかったし、あ、ザトイチ、何ザトイチ、エタプダンスをね、そう、エレクトリカルエレクトリカルパレード風の、うん、そうね、そうやったんですけど、うん、まあこれはね、大盛況で無事、うん、そうだね、あの昨日の体と6期生の体に電飾巻きつけて、エレクトリカルパレードって言ったっていうだけの企画です。いやいや、ね、ちゃんとセンターでずっとタップやってた。そうタップは腕は一人前だもんね。ね、そうだよ。それだけ見せれば。まあでも総じて言うと意味不明の生誕祭でした。ありがとうございます。そしてですね、SIR フィフスワンマンライブ各演2017が、なんともオンエア時点では大阪公演が終了しております。大丈夫ですよ。次回は12月の2日、名古屋のね、ミッドにて行われます、はい、名古屋公演なんですけれども、ちょっとね、現時点でね、ソールドアウトしてるかどうかが分かんない、そうなんですよ。ちゃんと当日ソールドアウトして迎えられたのかっていうのがちょっと不安な要素でありますね。収録時点ではですね、昨日発表がありまして、181枚チケットが売れているよという状態だったので、残り19枚売れたらソールドアウトという扱いになるんですよね。はい、頑張っていこうというところです、はい、そしてですね、ワンマンチケット強化期間中継続ということで、はい、チケット1枚購入で、ツーショットチェキ1枚、そして4枚購入でツーショットチェキ4枚プラス、集合チェキがついてます、ね、しかもね、手売りだけではなく E プラスでも購入することができますんで、はい、皆さんこのね放送見た時はちょっともう遅いかもしれないんですけれども、名古屋ね、名古屋もゲットしていただけたらなと思います、はい、よろしくお願いします。というわけでここまでは最近の SIR の活動についてお話ししました。この後はですね、 SIR7 期候補生の登場です。そしてここで大崎まりな、柳瀬ゆうき、桜井咲希とはお別れでございます。バイバイ、ありがとうございました。 SIR がお送りするパチンコパチスロバラエティ、回転 SIR のパチッキー、深夜27時10分から放送中。みんな見てね。さあ今夜はですね、ここから SIR7 期候補生の収録時点で人気投票上位6名を発表するのですが、その前にですね、緊急募集で追加となった新メンバーに登場してもらいたいと思います。まずはこちらの2人です。どうぞどうぞどうぞ。さあというわけでやってきてくれましたお二人です。はい、さあというわけでまずはね、自己紹介をお願いします。はい、
今回 SIR7 期候補生の追加メンバーになりました、うん、横田あいみです。あいみちゃんです。横見横見って呼んでほしいんだよね。はい、横見って呼んでください。ちなみにあの入ったばっかりではありますけど、キャッチフレーズとかついてないんですか？はい、あります。あ、いいですか？いいですよ、いいですよ。はい、うん、いきます。あなたも私もパッパミン、ちょっぴり関西風味のハニカミン、横見こと横田あいみです。横見、ありがとうございます。ポッポミン、さあ、はい、ポッポミンってのはちょっと、はい、まあまあでもあの女子聞いていきましょう、はい、そしてお隣どうぞ。はい、同じく7期追加、7期候補生追加メンバーになりました松岡ゆめです。ゆめって呼んでください。よろしくお願いします。ゆめちゃんでございます。よろしくお願いします。まあ後ほどですね、ゆめちゃんとあの横見に関してはですね、ちょっといろいろお伺いしていくんですが、さらにもう一人、追加の7期候補生になった方がいらっしゃいます。高森ゆなさんの、合計3名が、7期候補生として追加メンバーになりましたが、今回は、高森ゆなさんはちょっとお休みということで、はい、この3人がですね、前におりました11人と合わせて SIR7 期候補生として活動していきますよということなので、皆さんよろしくお願いします。お願いします。今回はですね、この追加メンバーがペーパーアイドル初お披露目ということで、挨拶ついでにですね30秒の自己アピールをしていただこうじゃないかということで、どっちからやりますか？はい、あ、横見からいきますということで、じゃあ横見このカメラでいいですかね？はい、じゃあこのカメラに向かって自己紹介、そして自己 PR、 用意スタート。はい、あなたも私もポッポミン、ちょっぴり関西風味のハニカミン、横見こと横田あいみです。私はなんだ埼玉県出身なんですけれども、大阪に結構長いこと住んでいたので大阪弁もちょっとだけ喋れるんですけど、怪しいからちょっぴり関西風味です、はい、で、特技はピアノとクラリネット、あと趣味はアニメと、あとガンアクションなんですけれども、ガンアクション、あの私こんな今ふわふわしてる感じなんですけれども、ガンアクションやったらめっちゃかっこいいんで、あのショールームとかで披露したいと思うので、よかったらよかったら見てください。ということで、横見にいろんなことがね挟まってましたので、気になる方はぜひチェックしていただきたいんですが、続いてですね、ゆめちゃん、はい、自己紹介をしてもらいましょう。お願いします。はい、はい、みんなと一緒に夢が見たい、ふわふわキューティーキラー刃の松岡ゆめです。よろしくお願いします。私はすごい激辛なものがとても大好きなんですけど、うん、先日蒙古タンメン中本、私すごい大好きなんですけど、うんうんうん、そこの北極ラーメンの辛さ普通は9なんですけど、そこ10倍まで、2倍から10倍までできるんですけど、10倍完食しました。バカ舌だあ、すいません、ちょっと申し訳ない。そうなんですよ。あとダーツ趣味で、あと特技は口パクミュージカルなので、ショールームの方でそこはぜひぜひ披露させていただきたいと思いますので、ショールーム来てください。ありがとうございます。ゆめちゃんでございます。まあ、その横見にしろゆめちゃんにしろね、うん、もうあのショールーム見てくださいっていうのがね、ちょっと上手なところですよ。ま、見たくなった。さすが自己 PR 見習っていきたいですね。俺が見たのかよ。どうですか、二人は。本当に可愛くてびっくりしちゃって、で多分あのアドバイスとかじゃないんですけど、うん、今いるあのもう7期候補生は多分結構ビビってると思うんですよ。ああ、なるほどなるほど。でしかもあのショールームもやっぱりね、あの結構やってるから、本来はね上位1名しかあの候補生に追加メンバーされないっていうところ、うんうんうん、皆さんが頑張ってくれたんで3名追加したということですからね。そうそう、で私たちもあの名古屋行ってたじゃないですか、6期生、うんうん、であの実は車の中であの見てたんですよ、ショールーム。これか、見た。で、あ、かわいいとか、あ、うん、で結構なんか喋ってる内容とかも面白くって、うんうんうん、あ、結構もしかしたら上位に行くんじゃないかなって、あ、なるほどなるほど、思ってますね、私は。あ、じゃあここからもうぐちゃぐちゃのサバイバルが始まる。やってますね。ですね。だってさ、初めてでしょ、候補生が途中で追加になって入るってことは。そうですね、初めてです。もうめちゃめちゃ7期生ビビってる、はい、本当に。ビビってる、絶対。なんで荒らしてください。やってまーす、やってまーす。やってまーす、やってまーす。やってまーす、やってまーす。さあ、ここからはですね、はい、収録時点で人気投票上位6名を発表したいと思います。ドキドキじゃん。今ですね、外で、あのスタジオの外でですね、7期候補生がみんな待機していますが、誰も誰が呼ばれるか知りません。これ1年前のうちらだ。そうなんですよね、人気投票発表するのも今日初めてだし、とにかく呼ばれたら来てくださいっていうテンションしか伝えてません。なので、呼ばれるか呼ばれないかね、
まあ、4位か5位ぐらいならみたいなテンションの人もあるし、私が1位でしょみたいな人もいると思うんですが、まあ、早速ねちょっと発表していきたいと。もう泣いてんじゃない誰か。いや、はい、あの 今裏の時は、うん、去年はみんなこんなでした、うん、そうなんだね、うん、誰が呼ばれるか分かんないから初めてのランキングだから、うわ緊張してきた。というわけで参りましょう。 SIR7 期候補生人気投票ランキング11月1日より11月14日までの結果です。第6位から発表したいと思います。第6位、第6位はドルルルルルジャン、林田玲奈ということで462票でございます。林田ちゃんいますか。さあ来た来た、こちらへどうぞどうぞ。さあ第6位ということで、はい、おめでとうございます。ありがとうございます。今おめでとうございますって言いましたけど、6位はどうですか。いや私正直すごい、うん、あの頑張って呼びかけてはいたんですけど、うん、あのランキングが前回のショールームとは違って一切見えない状態なので、うん、あの呼びかけててもやっぱり1日1回しか投票はできないし、うん、すごい不安だったので、あのランキング外だったらどうしようっていう不安と今駆られてて、うん、でもあの選ばれて嬉しいです。なるほど、はい、どうしますか。6位のまんまでいきますか。いや1位目指して頑張ります。なるほど、というわけで、はい、第6位は林田玲奈でございました。ありがとうございました。素晴らしい、462票、ね、これ1日1票しかいられませんのでね、うん、続いていきましょう。第5位の方をお呼びしたいと思います。第5位の方はこちらです。ダダン、モンローマリリン568票。さあモンローさんどうぞ。さあというわけで来ました、モンローマリリンでございます。第5位ということでおめでとうございます。どうですか第5位ということですが。5位はちょっと悔しいというか、うん、やっぱりフォロワー数とかやっぱダントツ私一番多いの で、ね、ちょっとうんって感じですね。まだこっからですから。まだまだこれから、まあ、始まったばかりでございますから、はい、この後ちょっとアピールしときますか。さあ投票してください。サイレント、まさかのサイレントかお願いします。ぜひぜひ、マリリンでございました。もっともっとしてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。アピールしてください。サイレントでした。面白かった今の。さあ続いて第4位を発表していきたいと思います。第4位の方ですね。第4位じゃじゃん、こちら、おぎわらあきどということで708票獲得でございます。さあ来ました来ました、真ん中にどうぞということで、どうですか。第4位でございます。4位でびっくりしました。いやちょっといろいろあったんですけれども、うんうんうん、まあでもまだ上があるので、うん、精一杯これからも上目指して頑張りたいと思います。なるほど、はい、まだここでは満足できないので第4位満足できないということでございますね、はい、でもありがとうございます。はい、第4位で708票入っておりますので、はい、これからも頑張っていただきたいと思います、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。さあまあ結構ね票数的には入ってるような気がする、うん、すごいね、1週間でこれなの。そうね、2週間かな。あ、2週間で、すごいね。ね、さあ3位ですもん。ここから第3位です。ベスト3の発表となります。第3位の方です。第3位、ドルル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 なんかもう票数聞いてて絶対私そんな入れてもらってないと思ってたんで、うんうん、今めっちゃ嬉しいんですけど、うん、3位なんですよね。3位でございます、うん、ちょっとあの見てる皆さん私に投票お願いします。お願いします。100票ぐらい手に入れましたね今のね。早いな、軽いね。だから第4位とはまあ10票も差がないというところです、はい、708票だったので、はい、なのでまあもちろん上を目指していただきたいですが、はい、もう下も迫っているので、はい、頑張ってください。絶対負けないです。ありがとうございます。ください。おめでとうございます。やっぱりここら辺からが結構ね、うん、大事な、ね、大事な感じになってきます。さあ続いて第2位の方を発表したいと思います、うん、第2位の方こちらです。じゃじゃん、小松美優さんの勝ちよ。すごい、小松美優第2位ということで、はい、真ん中のマイクどうぞ。はい、小松美優です。ありがとうございます。よいしょ。さあ、第3位とは結構な差をつけたような気もしますが、嬉しいです。第3位が716票なので、はい、どうでしょう、
いや本当に呼ばれると思ってなくて、うん、あの外で聞いてても、うん、本当に票数いっぱい入ってるんだなと思って、うん、はいびっくりしてます、うん、本当にありがとうございます。でもまだまだ1位を目指したいですね。そうですね、上があるということで1位を目指して頑張るということでございます。ありがとうございます。ありがとうございます。1000票を超えてきました、ってことは1位はもっと票数差がある。そうですね、第1位の方は1282票より上ということになります。誰だ、やっぱスタジオの中だからこっちだよ。こっちにいたら多分ファンだよそれは。さあ参りましょう、第1位の発表です。第1位はこの方です。そのままこと2502票。ですが本日そら豆さんはお休みでございます。お休みかーということで1位不在でございます。マジかーい。さあまあまあまあそら豆ことみちゃんが1502票で第1位ということなんですが、うんうん、まあ、2位とはまあ300票いかないぐらいは差がついているというところでしょうかね。すごいね、結構な差がすごいですね、すごい1位ずつの。そう、第6位が400票ぐらいだったので、まあだから1000票ぐらいでしょうかね。でもでもでも、うん、票数じゃないからショールームとか、うん、ほらライブパフォーマンスまだやってないから、そうですね、4つの項目のうちの1つがこれだよということで、うん、この人気投票はですね SIR 公式サイトの方で1日1票受け付けております、うん、なのでねぜひね、やっていただきたいんですが、ここでですね、はい、2位から6位を呼び込みたいと思います。本日名前呼ばれた皆さんどうぞ。どうぞ。すごい。さあお待たせしました。すごい、第、今回が6位が、レナオこと林田レナ、そして第5位がモンマリことモンローマリリン、そして、第4位が、秋野こと荻原秋野ちゃん、はい、そして、第3位がみのりんこと伊藤みのりちゃん、はい、そして第2位が小松美優ちゃんでございました。そして第1位空豆ことみちゃんは本日お休みでございます。はい、さあね、まあ、ちょっと結果の方をね聞いてね、ここからまたいろんな戦いをしていかなきゃいけないと思うんですが、で、はい、ここでねあの皆さんの票数がある程度出ましたということなので、逆にねファンの皆さんがまたこれからいろんなことを考えて動いていってくださる可能性もありますのでね、ちょっということで今回はですね収録時点まで人気投票上位6位を発表しました。この後はエンディングです。業界初クーポン付きアイドル専門誌ラックユーアイドルパス、ボリューム5の表紙はマネキケちゃん、ボリューム5も東日本版西日本版の2バージョンを発売、掲載アイドル使えるクーポンは合わせて100組以上、アイドルパス主催のイベントも大注目。この雑誌の編集営業企画を全面的に担当しているのはラックユーアイドル編集部。ラックユーで検索。この番組はサンスポ PS リポートラックユーアイドルパスの提供でお送りしました。さあ早いものでSIRのペーパーアイドル、そろそろお別れの時間となってまいりました。まずはですねSIR7期候補生からお知らせがありますということで、みゆちゃんお願いします。はい、今回登場したSIR7期候補生ですが、2018年1月22日までの3ヶ月間サバイバルレースを行っています。審査項目は人気投票、パチンコリポート、ライブパフォーマンス、ネット審査の4つです。詳しくはSIRの公式サイトをご覧ください。はい、お願いします。そしてですね、なんと来週の、22日のペーパーアイドルはラックユー会なんですけども、うん、こちらでですね、なんと、今回は投票ののみのランキングの発表だったんですけども、うん、今回、1月15日から21日までの1週間の11月かな、あ間違えました11月15日から21日までの1週間の週間ランキングの発表がございました。今日からってことね、ぶっちゃけてやったら、今日から来週までの、週間ランキングで上位になった人が出れるみたいなことが、なるほどなるほど、今なんかドキドキな状況でこの放送を迎えてるという感じ、なるほど、なんか今週入れなかった子もその1週間だけ一生懸命頑張ったら入れるかもしれないけどね、オッケー、頑張ってほしいなと思います、なるほどね、はい
さあ続いて SIR からのお知らせです。はい、11月27日月曜日は私たちのチームエンジェルのメンバーのハズリンことハズキちゃんの生誕祭がクラブのエイジア、渋谷クラブエイジアにて行われますので、はい、皆さんぜひ紫色のサイリウムを持って遊びに来てください、うん、待ってます。苗字もついてます。はい、そしてラッキーアイドルパスボリューム5が販売中でございます。 SIR のクーポンもございますので皆様ぜひともゲットしてください。はい、この番組は毎週公開収録でお届けしています。収録は毎週水曜日の午後7時から東京浜松町文化放送1階のセタライトプラス広場にて。うんちゃったまちゃん、マジそんな押し切り萌えですか。押し切り萌え、押し切り萌えです。セタライトプラス広場にて行います。ただしですね、はいはい、次回の公開収録が12月1日金曜日となりますので、皆さんこちら絶対気をつけてください。はい、そしてそして出演はラックユーアイドル編集部のメンバーと、うん、アンダービースティーさんとギアズさんです。ぜひ収録の後ライブももちろんございますし、プレゼント抽選会も行いますので皆さんぜひ文化放送に遊びに来てください。はい、そして番組では皆様からのメールを大募集しております。番組へのご意見ご感想、 SIR ラックユーアイドル編集部やゲストさんへの質問など何でもお待ちしております。アドレスはすべて小文字で paper@joqr.net です。で、来週のですね放送にはラックユーアイドル編集部のメンバーがお送りしますので皆様お楽しみに。この番組は YouTube でアーカイブの方も公開しておりますので、詳しくはペーパーアイドルの公式サイトをご覧ください。もしきりもいです。本日はですね、七期候補生の発表なんか、あのね、ランキングの発表なんかもいろいろありましたが、うん、まだまだここからですからね、一緒にね楽しんで、はい、そして3ヶ月間頑張っていただいていきましょうというところで、ね、最後は私たち SIR のライブの模様をご覧いただきながらのお別れでございます。ここまでのお相手は私、山下若菜と木下優太とね、さえなと、せーの、 SIR 七期候補生でした。Yeah!